新国立劇場、あ、間違えた、国立町だ、初めての町だ。入場で花火出てる、入場で花火出てる。 J2 の優勝と J1 の優勝ってことか。お、柴田選手、青になって元気に頑張ってますか。本日松井試合を楽しみにしています。ドン。今日は新国立劇場、あ、間違えた、国立、あ、国立、あれ、国立競技場、あ、国立、新国立競技場に来ました。神戸さん VS 町田、初めての町田、ちょっと楽しみでございます。今日のゲストを紹介します。けいちゃんとカッピーです。お願いします。イエイ。ラブデッドラインの昭和組メンバーで、この仲良し3人組でドリカムと呼ばれてました私たち。あー、ドリカム、若い子は2人組だと思う。え、確かに私も2人組だと思ってる。そうだよ、うん、1人脱退してるから。そうそう、あ、じゃあオカピーまでしか3人は知らない。皆さんドリカム3人だったの知ってますか。町田さん初めて見るので、国立がすっごい盛り上がってますよ。もうほぼ町田じゃないっていうぐらい。うわ、今日もあったかいです。あっち行ってそうか。こんな感じ。結構狂ってるんで、すごい初めての町田国立、楽しみですね。入場で花火出てる、入場で花火出てる。いや、派手。うわ、これ町田の人のアナウンスの声めちゃくちゃある。おー、 J1 にはあんまいないタイプの。もう町田さんは今年 J1 に上がってきたばっかりで、首位独走、独走ではないか、広島さんに1回負けてますけど、勢いありまくりの。それでこのままで J1 優勝しちゃったらすごすぎる。なんか前回ゴールキーパーの一発退場が多くて、あ、そうそうそう、両チームね、町田も神戸も今日は出れないから。あ、そう、福井さん書いてあった。あと藤尾も怪我してますよね。あの、はい、元セレッソの。韓国人2トップですよね、町田は。オセフン選手、オセフン選手と平川選手の2タックがすごい、ね、似てるからね。あと今日ケイちゃんの明治のサッカー部の後輩が町田に2人いるんで。誰？林選手と、あと柴戸選手かな。あ、え、柴戸海選手確か。え、柴戸海選手は浦和の選手じゃん。そうですね、今年からこっち来たけどね。そうですね、あれはケンスケさんの明治大学サッカー部の後輩。そうなんだ、はい、柴戸選手って明大なんだ。あとはさ、結構 J2 から入った J1、庄司選手とか鈴木純也選手とか FC だったし。庄司選手大阪、そう、ガンバーやったもんね。あ、そうやね。あ、藤尾選手今日出れないんだ。出れないです。え、藤尾選手がだって一番シュート打ってるよね、町田の中で。そっかそっか。はい、以上です。以上です。はい、ちょっとスタメン見れてないんですよね。もう出てるよね。もう出てますね。あと町田はアンダー23に多分3人ぐらい連れてかれてるんですよね。平川と、あ、仙道選手ってあれじゃん。そう、柏にもいた。あとバスケスバイロンが怪我から今日復帰戦ですね。はい、あと注目していきたいと思います。町田さんは今1位、神戸さんは今6位かな。柏が1試合多いから 5位に来てますけど、去年の優勝神戸さん、J2 の優勝と J1 の優勝ってことか。黒田監督、あの高校の時
高校選手権の時に黒田監督見てて、私監督フェチなんで、黒田監督はあんまりまだ私が好きな部分が見出せてないんで、今日ちょっとじっくり見たいと思います。神戸さんは宮代選手が川崎から移籍してめちゃめちゃ抜群にいいですね。チーム最多4ゴール。大迫選手今年抜いたらすごいな。最優秀選手大迫選手でしたからね去年。すごい J リーグの曲の人。生演奏です今日は。感動するちょっとこれ。今日は担当なんですね。去年は FC 東京にいた鈴木純也選手です。お、柴田選手青になって元気に頑張ってますか。仙道選手も去年柏でよく見てたんです。見どころは見どころは完全にあれじゃないですか、バスケスバイロンですよね。どっちのチームですか。はい、町田。町田ね、そう、復帰戦でね、怪我して戻ってきた試合なんで、うん、なるほどね。もうめちゃくちゃ元気に動き回るんじゃないかなと思いますけどね。ヴィッセル、ホタルさんとかもね、見れたりするのすごい嬉しいかな。確かに。あと大木原選手が、うん、地元一緒なんでね。ああね、はい、今日は一番応援したいと思います。いいね、はい、地元沖縄。いや堺市です、はい、なんで、はい、あね、堺市です。キーパーがティロフォーサブっていうのがちょっと面白い。そういうこと。キーパー退場なんか思ったより町田さんのゴール裏は少ない。今日はでも町田がホームのはず。でも国立で思いっきり戦えるの気持ちいいだろうなっていう一戦です。私は神戸に行った宮代選手の体勢を見るのが楽しみなのと、初めての町田さん生観戦なのでそれが楽しみです。はい、本日も熱い試合を楽しみにしています。国立の演出は本当に派手だ。でも神戸さんもいつもホーム派手だからな。宮代大成選手がめちゃくちゃいい。やっぱり入れたのは、あの子じゃない。来た来た来た、ゼルビアのこの子はちょっと人間っぽい。どんな感じの子なんでしょうか。あ、本当だ。あ、まあ、なんか合いそう、良さげ。はい、ハーフタイムになりました。前半は 1-0 で神戸さんのリードです。やっぱり最近ずっと調子のいい宮代大成選手、神戸行ってから今日も抜群に競ってる時とかドリブルとかめちゃくちゃいいなって思います。あの町田のロングスローっていうやつ、特徴の初めて見たんですけど、そういう意味だったんですね。後半も楽しみにしたいと思います。前半の感想はどうですか。そうですね、あの売り子さんが
今回あんまりこっちに来なかったんで試合始まる前の一杯だけに今終わってるんですけど、まあ、ちょっと後半ハーフタイムどっかで仕入れてなるほど、頑張っていきたいなと思います。いいですね。サッカーの感想はない？はい、はい、ありますけど一回ケイちゃんに任せて、はい、でもねヴィッセル、まあ、なんかヴィッセルと町田のなんかスタイルが結構似てるかなっていうところがあって、うん、なんかね、ポゼッションサッカーでボールをつないでいくっていうよりは、まあ、前にボールを蹴って、まあ、一気にこう攻撃仕掛けていくみたいな、ね、スタイルが似てて、まあ、今は、ね、うまくそれが神戸の方でね点数が入って、これから多分神戸がねどうしていくかって感じだね。ロングスローはどうですか？あ、ロングスローね、あのお兄さんと比べて、あ、でもね、うちの兄貴の方がいいロングスローを投げます。じゃ今はもう投げられないけど、もう見せたかった本当に。じゃ今度は見せてもらいましょう、はい、じゃ結婚式ではうちのお兄ちゃんにロングスローしてもらいます。楽しみだよね。はい、あのさ、ルーキーの子が入れたのが良かった。あ、ルーキーね、山内選手、山内選手、山内選手、ね、が入れたのがハッピーだった。確かにね、いいボールだったもんね、あれもね、素晴らしかったです。オゼフン選手がめちゃめちゃ体が大きかったです、ね、以上。めちゃめちゃ盛り上がってどう？リプレイお願いします。ガコガコガコってなった。武藤選手だ。リプレイないんだ。アウェイは今のは絶対ダゾーンで見た方がいいゴールでしたね。旗のお兄さんたちはずっといるんだ。ゴールすると出てくるんだ。なるほどね。試合が終了しました。はい、試合が終了しまして2対1で神戸さんの勝利でした。でも私はあれ、オセフン選手と平川選手のコンビがすごい町田は推しだなって思ってたので、今平川選手が23でいないから、まあ一人のせいではないと思うけど負けちゃってるのかなっていう印象。いや、神戸さんはさすがだった。やっぱ去年の王者は強いということで、本日も熱い試合ありがとうございました。また応援に行きます。初の町田戦面白かったです。神戸さんお疲れ様でした。かわいい子供たちがお疲れ様って言ってる。ナイスゲームだったね。